間の子供じゃねえか。こいつはただの人間じゃねえ。チマ、ほこらまで運ぶぞ。ただの人間じゃないなら、この子は一体何なのなのよ。こいつはランディオル大帝の息子、魔族の王子だ。この顔は間違いねえ。王子様、どう見たって人間なのになのよ。大帝には人間の女との間に一人の子供がいた。長らく消息不明だったが。魔界にいるなのよ。おかえりなさい。またいじめられたのですね。強いんだからやり返しちゃえばいいのに。いいえ、いけません。あなたは何があっても決して人間に抵抗してはいけない。人間以上に人間らしく振る舞わなければこの世界では生きていけないのです。お前、森の小屋に住み着いたのはお前だろ。あそこは俺たちのアジトだぞ。おい、やめろ。なんだお前、弱いやつをかばって英雄気取りかよ。俺たちって弱いな。親父がカゼルの悪魔に殺された。列を一人殺すと家族を道連れにする。このままじゃ俺や妹も。おい、どこ行くんだよ。まさか魔族の王子がこんな固い中にまでお出ましとは。お前、魔族の王子って
探せ銀色の髪の小僧だ。生きている者は皆それぞれに異なる運命を背負っているのです。何があっても父親のことは恨んではいけない。魔族の王である父を決してこの世界で人間として生きるのです。魔界にだけは近づいても失ってるだけみたい。王子どこ行くの？魔界へ。王子戻ってきて。目が覚めたようだな。父親に会いに来たようだが、そいつは無理だ。やれやれ、聞く耳持たぬか。一人でここまで来るとは、さすがは大抵の大名王子、見上げたものですね。我が息子よ、この魔界から打ち捨てられたお前がわざわざ何をしに来た？確かに世ならばお前の母親を助けられよう。だがそれをするかは世の決めることだ。世と戦うつもりか。よかろう。己の無力さを思い知らせてやる。二度とここへ来られぬよう、魔物を攻撃できなくなる呪いをかけた。時空の果てへと飛ばしてやろう。封印球蛇国牢。私は全てを見通す者、人間と魔族の子よ。お前の母親は先刻生き絶えた。これからは亡き母の願い通り
人間として生きるのだ。私がその身に流れる魔族の血を消してやろう。なぜ拒むのだ。なるほど。自らの手で父を倒し、魔族の王に君臨する。そのためにはその血が必要か。よかろう。ならば好きにするがいい。おい、おい。わしだ、ロメオだよ。うなされていたようだが、大丈夫か？ところで、モンジーがお前を呼んでいたぞ。言ってやるといい。その匂い、
どうやらあの方が探していたのはお前のようだな。逃げろ。お前は、お前は。どうした？恐ろしくて声も出ないのか？お前は魔物と戦えないのだから。喜べ、猿お方がお前と話がしたいと仰せだ。さあ、わしのかわいい魔物たちや、無礼な乱入者どもにお帰り願うのじゃ。おのれ、忘れるな。また必ずお前を捕らえに来るぞ。怪我はないかの？よしよし、間に合ってよかったわい。お前を探してまた魔物たちが来ると思っておったが、意外と早かったな。ん？この魔物たちは何なのかじゃと？まあ、そのことは後で詳しく話そう。まずは怪我の手当てをせねばならんの。回復が得意な魔物を連れてくるぞい。さっきの話の続きをしよう。これまで多くの魔物がお前を狙い村に攻め込んできた。今まで何とか村の皆で守ってきたが、このままではお前を守りきれん。お前はモンスターマスターになれ。モンスターマスターのことを知っておるか？まあ知らんのも無理はない。今まではお前を魔物から遠ざけてきたからの。モンスターマスターとは、魔族の血が半分流れるお前には、まずはわしのモンスターを一匹譲ろう。今からする質問の答えによって、かっこいいモンスターよりかわいいモンスターが好きかの？小さいモンスターが好きかの？なるほど。お、こやつじゃ。どうじゃ、バッチリじゃろ。この、仲良くするんじゃぞ。もお前が気に入ったようじゃな。ではモンスターマスターの基礎を伝授しよう。ではモンスターマスターの修行を始めよう。はじめに、モンスターマスターの務めとは自分のモンスターを強く育てることじゃ。ピピピピピピピ。
お前、今何か言ったか？ならばこの声、どこから？ピピピピピー！カリスマオーラ受信しました！君の超絶素敵でヤバめの才能、宇宙の彼方まで響いてきちった。私と一緒にトレーニングして。やれやれ。モンジー、おひさん。まあよい、お前のトレーニングは。ではわしは店に戻るでな。ピピピピーって、トレーニングその1。まあれが野生の魔物。ぶつかったと。そんじゃ早速バトルしてきて。魔物を倒すとバトルの後でたまに起き上がって仲間になることがあるから。よし。もう魔物を仲間にできたの？おさらいだよ。魔物を倒してバトルに勝利してね。なかなか魔物が起き上がらないと思って、連れられる魔物がいっぱいだと。仲間預かり所についてはモンジーが詳しいっぽいから後で聞いてみてね。今って春だし、お花がいっぱい。でももうちょいで季節が変わりそう。は、夏になった。夏はこんな感じで植物が爆速成長するんだ。